然違う。マジか。フレッシュ。素晴らしいね。生き生きとするね。情報量が全然違うんだね。耳掃除したみたいな。やべえ。新鮮なお水飲んだ後みたいな感じ。はいよ。はい、じゃあやりましょう。やりましょう。はい。じゃあちょっと一回、はい、回れる。ちょっといいかな。ごついです。ごついです。山木なんか水晶入ってる板の中に。ほら。何それ。これなんですか。銀色の。あ、これは CD の正直ですね。CD の正直。正直。正直。磁力を消す。これは何なのこっちは。これは今度はその静電気。やっぱ CD とポリカーボネートなんで、やっぱり静電気を帯びちゃうんですよ。でこれはマイナスイオンが出るんで、まあその CD の静電気を取ってやる、磁気を取ってやる。これ知ってる？これマスタリングの時使った。ちょっとお待ちください。もうでも全然違う。もう違うんだけど。こっち OK です。びっくりするな。全然違うよ。最初の一音。もう全然違違う。う。OK です。はい。マジか。こう新鮮なお水飲んだ後みたいな感じ。音が変わるっていうのはなんかもちろん帯域も広くなってんだろうけど、そういう物理的なことを言えば、それよりももうフレッシュ。ありがとうございます。フレッシュ。今変わったのは何？電源。でもケーブルっていうケーブルはすべて。ケーブルというケーブルスピーカーケーブル。あとはノイズ取ったり、まあ、低周波入れたり、インシュレーターかませたりとかですね。情報量が全然違うんだね。モコとかしないってことだね、要するにね。全てが肺が伸びたっていうのが一番初めに感じたけど。何が違うんだ。素晴らしいね。全く違うよね。でもやっぱりノイズが下がるんですよね。ぐっとノイズレベルが。ノイズフロアが下がって、その分だからこうなんていうか。聞こえてくるところ情報量が埋もれてたものが全部こう。で歪みとかも取れてますから、で音のエネルギーは逆に上上がるってがるんですよ聞こえるね。すごいよね。これ本当すごい。ありがとうございまこちらこそです。ありがとうございます。びっくりなんだけど。すごいね。いや、全く違うんだけど。生き生きとするね。ちょっと2曲目ですね。いいですか。あれ、低音がね、結構ね、出るからね。London in the road, tired of the night. Not a taxi cab inside. And these the ties that stop the journey. Been living months alone. I've been avoiding things. The phone 明らかにチャリチャリっていうところがいっぱい出てる。上の。初速が Inside in the daytime, outside in the nighttime. Inside in the daytime, outside in the 本当に nighttime. なんだ、手品みたいなんだけど、よくわかんないけど。When you're sad and troubled, you don't tell your friends. いやすごいです。ありがとうございます。気持ちいいですね。耳掃除したみたいな。確かに。